走れメロス、太宰治。メロスは激怒した。必ず、かの邪視暴虐の王を除かなければならぬと決意した。メロスには政治がわからぬ。メロスは村の牧人である。笛を吹き、羊と遊んで暮らしてきた。けれども、邪悪に対しては人一倍に敏感であった。今日未明、メロスは村を出発し、野を越え山越え、十里離れたこのシラクスの町にやってきた。メロスには父も母もない、女房もない。16の内気な妹と二人暮らしだ。この妹は村のある律儀な一牧人を近々花婿として迎えることになっていた。結婚式も間近なのである。メロスはそれゆえ花嫁の衣装やら祝宴のごちそうやらを買いにはるばる町にやってきたのだ。まずその品々を買い集め、それから都の王子をぶらぶら歩いた。メロスには竹馬の友があった。セリヌンティウスである。今はこのシラクスの町で石工をしている。その友をこれから訪ねてみるつもりなのだ。久しく会わなかったのだから訪ねていくのが楽しみである。歩いているうちにメロスは町の様子を怪しく思った。ひっそりしている。もうすでに日も落ちて町の暗いのは当たり前だが、けれどもなんだか夜のせいばかりではなく町全体がやけに寂しい。のんきなメロスもだんだん不安になってきた。道で会った若い衆を捕まえて、何かあったのか、二年前にこの町に来た時は夜でも皆が歌を歌って町は賑やかであったはずだが、と質問した。若い衆は首を振って答えなかった。しばらく歩いて牢屋に会い、今度はもっと語声を強くして質問した。牢屋は答えなかった。メロスは両手で牢屋の体をゆすぶって質問を重ねた。牢屋は辺りをはばかる小声でわずか答えた。王様は人を殺します。なぜ殺すのだ。悪心を抱いているというのですが、誰もそんな悪心を持ってはおりませぬ。たくさんの人を殺したのか。はい。はじめは王様の妹婿様を、それからご自身のお世継ぎを、それから妹様を、それから妹様のお子様を、それから皇后様を、それから献身のアレキス様を。驚いた。国王は乱心か。いいえ、乱心ではございませぬ。人を信ずることができぬというのです。この頃は臣下の心をもお疑いになり、少しこ派手な暮らしをしている者には人質一人ずつ差し出すことを命じております。ご命令を拒めば十字架にかけられて殺されます。今日は六人殺されました。聞いてメロスは激怒した。呆れた王だ。生かしておけぬ。メロスは単純な男であった。買い物を背負ったままでのそのそ王城に入っていった。たちまち彼は巡裸の経理に捕獲された。調べられてメロスの懐中からは短剣が出てきたので騒ぎが大きくなってしまった。メロスは王の前に引き出された。この短刀で何をするつもりであったか。いえ。暴君ディオニスは静かに、けれども威厳を持って問い詰めた。その王の顔は蒼白で、眉間のシワは刻み込まれたように深かった。町を暴君の手から救うのだ。とメロスは悪びれずに答えた。お前がか。王は敏笑した。
仕方のないやつじゃ。お前にはわしの孤独がわからぬ。言うな!と、メロスはいきり立って反駁した。人の心を疑うのは、最も恥ずべき悪徳だ。王は民の忠誠をさえ疑っておられる。疑うのが正当の心構えなのだと、わしに教えてくれたのはお前たちだ。人の心は当てにならない。人間はもともと私欲の塊さ。信じてはならぬ。暴君は落ち着いてつぶやき、ほっとため息をついた。わしだって平和を望んでいるのだが。何のための平和だ。自分の地位を守るためか。今度はメロスが嘲笑した。罪のない人を殺して何が平和だ。黙れ、下賤の者。王はさっと顔を上げて報いた。口ではどんな清らかなことでも言える。わしには人の腹綿の奥底が見えすぎてならぬ。お前だって今に貼り付けになってから泣いて詫びたって聞かぬぞ。ああ、王は利口だ。うぬぼれているがいい。私はちゃんと死ぬ覚悟でいるのに、命乞いなど決してしない。ただ、と言いかけて、メロスは足元に視線を落とし、瞬時ためらい。ただ、私に情けをかけたいつもりなら、処刑までに三日間の日限を与えてください。たった一人の妹に、亭主を持たせてやりたいのです。三日のうちに、私は村で結婚式を挙げさせ、必ずここへ帰ってきます。バカな。と、暴君はしわがれた声で低く笑った。とんでもない嘘を言うわい。逃がした小鳥が帰ってくるというのか。そうです。帰ってくるのです。メロスは必死で言い張った。私は約束を守ります。私を、三日間だけ許してください。妹が私の帰りを待っているのだ。そんなに私を信じられないならば、よろしい。この町にセリヌンティウスという石工がいます。私の無二の友人だ。あれを人質としてここに置いていこう。私が逃げてしまって三日目の日暮れまでここに帰ってこなかったら、あの友人を締め殺してください。頼む、そうしてください。それを聞いて王は残虐な気持ちでそっとほくそ笑んだ。生意気なことを言うわい。どうせ帰ってこないに決まっている。この嘘つきに騙されたふりして話してやるのも面白い。そうして身代わりの男を三日目に殺してやるのも君がいい。人はこれだから信じられぬと、わしは悲しい顔して、その身代わりの男を貼り付けに処してやるのだ。世の中の正直者とかいうやつばらに、うんと見せつけてやりたいものさ。願いを聞いた。その身代わりを呼ぶがよい。三日目には日没までに帰ってこい。遅れたら、その身代わりをきっと殺すぞ。ちょっと遅れてくるがいい。お前の罪は永遠に許してやろうぞ。何?何をおっしゃる?はっはっは。命が大事だったら遅れてこい。お前の心はわかっているぞ。メロスは悔しく地団打踏んだ。物も言いたくなくなった。チクワの友セリヌンティウスは深夜王城に召された。暴君ディオニスの面前で、良き友と良き友は二年ぶりで会おうた。メロスは友に一切の事情を語った。セリヌンティウスは無言でうなずき、メロスを必死と抱きしめた。友と友の間はそれでよかった。セリヌンティウスは縄を打たれた。
メロスはすぐに出発した。初夏、満天の星である。メロスはその夜一睡もせず、十里の道を急ぎに急いで村へ到着したのは明くる日の午前。日はすでに高く昇って、村人たちは野に出て仕事を始めていた。メロスの16の妹も今日は兄の代わりに養軍の番をしていた。よろめいて歩いてくる兄の疲労困憊の姿を見つけて驚いた。そうしてうるさく兄に質問を浴びせた。何でもない。メロスは無理に笑おうと努めた。町に用事を残してきた。またすぐ町に行かなければならぬ。明日お前の結婚式を挙げる。早い方がよかろう。妹は頬をあからめた。嬉しいか。綺麗な衣装も買ってきた。さあこれから行って村の人たちに知らせてこい。結婚式は明日だと。メロスはまたよろよろ歩き出し、家へ帰って神々の祭壇を飾り、祝宴の席を整え、間もなく床に倒れ伏し、呼吸もせぬくらいの深い眠りに落ちてしまった。目が覚めたのは夜だった。メロスは起きてすぐ花婿の家を訪れた。そうして、少し事情があるから結婚式を明日にしてくれと頼んだ。婿の牧人は驚き、それはいけない。こちらにはまだ何の支度もできていない。ブドウの季節まで待ってくれと答えた。メロスは待つことはできぬ、どうか明日にしてくれたまえとさらに押して頼んだ。婿の牧人も頑強であった。なかなか承諾してくれない。夜明けまで議論を続けて、やっとどうにか婿をなだめすかして説き伏せた。結婚式は真昼に行われた。新郎新婦の神々への宣誓が済んだ頃、黒雲が空を覆い、ぽつりぽつり雨が降り出し、やがて車軸を流すような大雨となった。祝宴に列席していた村人たちは、何か不吉なものを感じたが、それでもめいめい気持ちを引き立て、狭い家の中でむんむん蒸し暑いのもこらえ、陽気に歌を歌い手を打った。メロスも満面に気色をたたえ、しばらくは王とのあの約束をさえ忘れていた。祝宴は夜に入っていよいよ乱れ華やかになり、人々は外の豪雨を全く気にしなくなった。メロスは一生このままここにいたいと思った。この良い人たちと生涯暮らしていきたいと願ったが、今は自分の体で自分のものではない。ままならぬことである。メロスは我が身に鞭打ち、ついに出発を決意した。明日の日没までには、まだ十分の時がある。ちょっと一眠りして、それからすぐに出発しようと考えた。その頃には雨も小降りになっていよう。少しでも長くこの家にぐずぐずとどまっていたかった。メロスほどの男にもやはり未練の情というものはある。今宵呆然、歓喜に酔っているらしい花嫁に近寄り、おめでとう。私は疲れてしまったから、ちょっとごめんこうむって眠りたい。目が覚めたらすぐに町に出かける。大切な用事があるのだ。私がいなくても、もうお前には優しい亭主があるのだから、決して寂しいことはない。お前の兄の一番嫌いなものは、人を疑うことと、それから嘘をつくことだ。お前もそれは知っているね。亭主との間にどんな秘密でも作ってはならぬ。お前に言いたいのはそれだけだ。お前の兄は多分偉い男なのだから、お前もその誇りを持っていろ。花嫁は夢見心地でうなずいた。
メロスはそれから花婿の肩をたたいて、支度のないのはお互い様さ。私の家にも宝といっては妹と羊だけだ。他には何もない。全部あげよう。もう一つ、メロスの弟になったことを誇ってくれ。花婿はもみでして照れていた。メロスは笑って村人たちにも会釈して宴席から立ち去り、羊小屋に潜り込んで死んだように深く眠った。目が覚めたのは明くる日の薄明の頃である。メロスは羽を起き、ナムさん、寝過ごしたか。いや、まだまだ大丈夫。これからすぐに出発すれば、約束の刻限までには十分間に合う。今日はぜひともあの王に人の真実の損するところを見せてやろう。そうして笑って貼り付けの台に登ってやる。メロスは悠々と身支度を始めた。雨も幾分小降りになっている様子である。身支度はできた。さて、メロスはブルンと両腕を大きく振って宇宙矢のごとく走り出た。私は今宵殺される。殺されるために走るのだ。身代わりの友を救うために走るのだ。王の寛寧邪智を打ち破るために走るのだ。走らなければならぬ。そうして私は殺される。若い時から名誉を守れ。さらばふるさと。若いメロスはつらかった。幾度か立ち止まりそうになった。えいえいと大声を上げて自身を叱りながら走った。村を出て野を横切り森をくぐり抜け、隣村に着いた頃には雨もやみ、日は高く昇ってそろそろ暑くなってきた。メロスは額の汗を拳で払い、ここまで来れば大丈夫。もはや故郷への未練はない。妹たちはきっと良い夫婦になるだろう。私には今何の気がかりもないはずだ。まっすぐに王城に行き着けばそれでよいのだ。そんなに急ぐ必要もない。ゆっくり歩こう。と持ち前ののんきさを取り返し、好きな小歌をいい声で歌い出した。ぶらぶら歩いて二里行き三里行き、そろそろ全離邸の半ばに到達した頃、降って湧いた災難、メロスの足ははたと止まった。見よ、前方の川を。昨日の豪雨で山の水源地は氾濫し、濁流とうとうと下流に集まり、猛声一挙に橋を破壊し、堂々と響きを上げる激流が木っ端みじんに橋桁を跳ね飛ばしていた。彼は呆然と立ちすくんだ。あちこちと眺め回し、また声を限りに呼び立ててみたが、慶州は残らず波にさらわれて影なく、渡し森の姿も見えない。流れはいよいよ膨れ上がり、海のようになっている。メロスは川岸にうずくまり、男泣きに泣きながらゼウスに手を挙げて哀願した。ああ、沈めたまえ、あれ狂う流れを。時は刻々に過ぎていきます。太陽もすでに真昼時です。あれが沈んでしまわぬうちに王城に行き着くことができなかったら、あの良い友達が私のために死ぬのです。濁流はメロスの叫びをせせら笑うごとく、ますます激しく踊り狂う。波は波を飲み、巻き、煽り立て。そうして、時は刻一刻と消えていく。今はメロスも覚悟した。泳ぎ切るより他にない。ああ、神々も昇乱あれ。濁流にも負けぬ愛と誠の偉大な力を今こそ発揮してみせる。メロスは残部と流れに飛び込み、百匹の大蛇のようにのたうち荒れ狂う波を相手に必死の闘争を開始した。満身の力を腕に込めて押し寄せ、渦巻き、引きずる流れを何のこれしきとかき分け、かき分け。
獅子粉塵の人の子の姿には神も哀れと思ったか、ついに憐憫を垂れてくれた。押し流されつつも見事対岸の樹木の幹にすがりつくことができたのである。ありがたい。メロスは馬のように大きな胴振りを一つしてすぐにまた先を急いだ。一刻といえども無駄にはできない。日はすでに西に傾きかけている。ぜいぜい荒い呼吸をしながら峠を登り、登りきってほっとした時、突然目の前に一体の山賊が踊り出た。待て。何をするのだ。私は日の沈まぬうちに王城へ行かなければならぬ。話せ。どっこい話さぬ。持ち物全部置いていけ。私には命の他には何もない。そのたった一つの命もこれから王にくれてやるのだ。その命が欲しいのだ。さては王の命令でここで私を待ち伏せしていたのだな。山賊たちは物も言わず一斉に棍棒を振り上げた。メロスはひょいっと体を折り曲げ、飛鳥のごとく身近の一人に襲いかかり、その棍棒を奪い取って、気の毒だが正義のためだと猛然一撃、たちまち三人を殴り倒し、残る者のひるむ隙にさっさと走って峠を下った。一気に峠を駆け下りたが、さすがに疲労し、檻から午後の灼熱の太陽がまともにカッと照ってきて、メロスは幾度となくめまいを感じ、これではならぬと気を取り直しては、よろよろ二三歩歩いて、ついにがくりと膝を折った。立ち上がることができるのだ。天を仰いで悔し泣きに泣き出した。ああ、濁流を泳ぎきり、山賊を三人も打ち倒し、伊達天、ここまで突破してきたメロスよ。真の勇者、メロスよ。今ここで疲れ切って動けなくなるとは情けない。愛する友はお前を信じたばかりにやがて殺されなければならぬ。お前は期待の不審の人間、まさしく王の思う壺だぞ。と自分を叱ってみるのだが、全身なえてもはや芋虫ほどにも全身かなわぬ。路傍の草原にごろりと寝転がった。身体疲労すれば精神も共にやられる。もうどうでもいいという勇者に不似合いなふてくされた根性が心の隅にすくった。私はこれほど努力したのだ。約束を破る心は微塵もなかった。神も昇覧、私は精一杯に努めてきたのだ。動けなくなるまで走ってきたのだ。私は不審の徒ではない。ああ、できることなら私の胸を立ち割って神君の心臓をお目にかけたい。愛と真実の血液だけで動いているこの心臓を見せてやりたい。けれども私はこの大事な時に生も根も尽きたのだ。私はよくよく不幸な男だ。私はきっと現れる。私の一家も笑われる。私は友を欺いた。中途で倒れるのは初めから何もしないのと同じことだ。ああ、もうどうでもいい。これが私の定まった運命なのかもしれない。セリヌンティウスよ、許してくれ。君はいつでも私を信じた。私も君を欺かなかった。私たちは本当に良い友と友であったのだ。一度だって暗い疑惑の雲をお互い胸に宿したことはなかった。今だって君は私を無心に待っているだろう。ああ、待っているだろう。ありがとうセリヌンティウス、よくも私を信じてくれた。それを思えばたまらない。友と友の間の真実はこの世で一番誇るべき宝なのだからな。セリヌンティウス、
私は走ったのだ。君を欺くつもりはみじんもなかった。信じてくれ。私は急ぎに急いでここまで来たのだ。濁流を突破した。山賊の囲みからもするりと抜けて、一気に峠を駆け下りてきたのだ。私だからできたのだよ。ああ、この上私に望みと思うな。放っておいてくれ。どうでもいいのだ。私は負けたのだ。だらしがない。笑ってくれ。王は私にちょっと遅れて来いと耳打ちした。遅れたら身代わりを殺して私を助けてくれると約束した。私は王の卑劣を憎んだ。けれども今になってみると私は王の言うままになっている。私は遅れていくだろう。王は一人合点して私を笑い、そうしてこともなく私を放免するだろう。そうなったら私は死ぬよりつらい。私は永遠に裏切り者だ。地上で最も不名誉の人種だ。セリヌンティウスよ、私も死ぬぞ。君と一緒に死なせてくれ。君だけは私を信じてくれるに違いない。いや、それも私の独りよがりか。ああ、もういっそ悪徳者として生き延びてやろうか。村には私の家がある。羊もいる。妹夫婦はまさか私を村から追い出すようなことはしないだろう。正義だの、真実だの、愛だの、考えてみればくだらない。人を殺して自分が生きる、それが人間世界の情報ではなかったか。ああ、何もかもバカバカしい。私は醜い裏切り者だ。どうとも勝手にするがよい。やんぬるかな。獅子を投げ出してうとうとまどろんでしまった。ふと耳にせんせん水の流れる音が聞こえた。そっと頭をもたげ息を飲んで耳を澄ました。すぐ足元で水が流れているらしい。よろよろ起き上がって見ると岩の裂け目からコンコンと何か小さくささやきながら清水が湧き出ているのである。その泉に吸い込まれるようにメロスは身をかがめた。水を両手ですくって一口飲んだ。ほーっと長いため息が出て夢から覚めたような気がした。歩ける、行こう。肉体の疲労回復とともにわずかながら希望が生まれた。義務遂行の希望である。我が身を殺して名誉を守る希望である。斜陽は赤い光を木々の葉に投じ、葉も枝も燃えるばかりに輝いている。日没までにはまだ間がある。私を待っている人があるのだ。少しも疑わず静かに期待してくれている人があるのだ。私は信じられている。私の命なぞは問題ではない。死んでお詫びなどと気のいいことは言っておられぬ。私は信頼に報いなければならぬ。今はただその一時だ。走れ、メロス。私は信頼されている。私は信頼されている。戦国のあの悪魔のささやきは、あれは夢だ。悪い夢だ。忘れてしまえ。五臓が疲れているときは、不意とあんな悪い夢を見るものだ。メロス。お前の恥ではない。やはりお前は真の勇者だ。再び立って走れるようになったではないか。ありがたい。私は正義の使徒として死ぬことができるぞ。ああ、日が沈む、ずんずん沈む。待ってくれゼウスよ。私は生まれた時から正直な男であった。正直な男のままにして死なせてください。
道行く人を押しのけ跳ね飛ばし、メロスは黒い風のように走った。野原で主演のその宴席の真っただ中を駆け抜け、主演の人たちを仰天させ、犬を蹴飛ばし、小川を飛び越え、少しずつ沈んでいく太陽の10倍も速く走った。一団の旅人とさっとすれ違った瞬間、不吉な会話を小耳に挟んだ。今頃はあの男も貼り付けにかかっているよ。ああ、その男のために私は今こんなに走っているのだ。その男を死なせてはならない。急げ、メロス、遅れてはならぬ。愛と誠の力を今こそ知らせてやるがよい。舞台なんかはどうでもいい。メロスは今はほとんど全裸体であった。呼吸もできず、二度三度、口から血が吹き出た。見える。遥か向こうに小さく、シラクスの町の灯籠が見える。灯籠は夕日を受けてキラキラ光っている。ああ、メロス様。うめくような声が風とともに聞こえた。誰だ？メロスは走りながら尋ねた。ヒロストラトスでございます。あなたのお友達セリヌンティウス様の弟子でございます。その若い石工もメロスの後について走りながら叫んだ。もうダメでございます。無駄でございます。走るのはやめてください。もうあの方をお助けになることはできません。いや、まだ日は沈まぬ。ちょうど今あの方が死刑になるところです。ああ、あなたは遅かった。お恨み申します。ほんの少し、もうちょっとでも早かったなら。いや、まだ日は沈まぬ。メロスは胸の張り裂ける思いで赤く大きい夕日ばかりを見つめていた。走るより他はない。やめてください。走るのはやめてください。今はご自分のお命が大事です。あの方はあなたを信じておりました。刑場に引き出されても平気でいました。王様が散々あの方をからかっても、メロスは来ますとだけ答え、強い信念を持ち続けている様子でございました。それだから走るのだ。信じられているから走るのだ。間に合う間に合わぬは問題ではないのだ。人の命も問題でないのだ。私はなんだかもっと恐ろしく大きいもののために走っているのだ。ついてこい、ヒロストラトス。ああ、あなたは気が狂ったか。それではうんと走るがいい。ひょっとしたら間に合わぬものでもない。走るがいい。言うには及ぶ。まだ日は沈まぬ。最後の視力を尽くしてメロスは走った。メロスの頭は空っぽだ。何一つ考えていない。ただ、わけのわからぬ大きな力に引きずられて走った。日はゆらゆら地平線に没し、まさに最後の一片の残光も消えようとしたとき、メロスは疾風のごとく形状に突入した。間に合った。待て、その人を殺してはならぬ。メロスが帰ってきた。約束の通り、今帰ってきた。と、大声で刑場の群衆に向かって叫んだつもりであったが、喉が潰れてしわがれた声がかすかに出たばかり。群衆は一人として彼の到着に気がつかない。すでに貼り付けの柱が高々と立てられ、縄を打たれたセリヌンティウスは徐々に吊り上げられてゆく。メロスはそれを目撃して最後の言う。戦国、濁流を泳いだように群衆をかき分けかき分け。私だ、ケーリー。殺されるのは私だ、メロスだ。彼を人質にした私はここにいる。と、かすれた声で精一杯に叫びながら、ついに貼り付け台に登り、吊り上げられていく友の両足にかじりついた。群衆はどよめいた。あっぱれ、許せ、と口々にわめいた。セリヌンティウスの縄はほどかれたのである。セリヌンティウス。
メロスは目に涙を浮かべていった。私を殴れ、力いっぱいに頬を殴れ。私は途中で一度悪い夢を見た。君がもし私を殴ってくれなかったら、私は君と抱擁する資格さえないのだ。殴れ。セリヌンティウスはすべてを察した様子でうなずき、形状いっぱいに鳴り響くほど音高くメロスの右頬を殴った。殴ってから優しく微笑み、メロス、私を殴れ。同じくらい音高く私の方を殴れ。私はこの3日間たった一度だけちらっと君を疑った。生まれて初めて君を疑った。君が私を殴ってくれなければ私は君と抱擁できない。メロスは腕にうなりをつけてセリヌンティウスの頬を殴った。ありがとう、友よ。二人同時に皮脂と抱き合い、それから嬉し泣きにおいおい声を放って泣いた。群衆の中からも虚偽の声が聞こえた。暴君ディオニスは群衆の背後から二人の様子をまじまじと見つめていたが、やがて静かに二人に近づき、顔をあからめてこう言った。お前らの望みは叶ったぞ。お前らはわしの心に勝ったのだ。真実とは決して空虚な妄想ではなかった。どうかわしをも仲間に入れてくればいいか。どうかわしの願いを聞き入れて、お前らの仲間の一人にしてほしい。どっと群衆の間に歓声が起こった。万歳、王様万歳。一人の少女が火のマントをメロスに捧げた。メロスはまごついた。良き友は気を利かせて教えてやった。メロス、君は真っ裸じゃないか。早くそのマントを着るがいい。このかわいい娘さんはメロスの裸体を皆に見られるのがたまらなく悔しいのだ。勇者はひどく赤面した。